で、嬉しいなと思うのは、まあ、自分はミュージシャン、トランペッターですけど、ますますジャズのことが好きだなっていうのは自分でもなんか嬉しいですね。サンサシグレはつい3日前、4日前に完成して、アレンジが。で、せっかくだから入れてみようっていうのと。定期的にこのトリオで演奏をもう20年ぐらいやってますので、普段やっている曲がレパートリーの大半ですけれども。ですね、2人ともなくてはならない、僕の音楽を表現するのになくてはならない大切な、二村さんですし、大切な小西さんですね。そのご実家のお寺さんなんですけども、ちょっと見に行ったんですけども、その風景の中で、まあ、しねちゃんの風が吹いたなって感じがしますね。僕はいつも今日の何月何日何曜日何時何分のドキュメントだと思いますから、写真撮ったみたいな、その瞬間の、だからもう音はいなくなってどこにもいない ですよね。まあ、CD に残りますけれども、あの何分何秒はもうどこにもないよっていう。音楽を聴いて何かこう温かい気持ちになっていただけたらとっても幸せです。僕たちのこう心からの音楽が、聴いてる方の心に届けばいいなと思っています。